トレーラーハウスっていうものは割と折衷のデザイン、モダニズムというものと日本の伝統っていうのをどういうふうにこう融合したらいいか、折衷したらいいかっていうことを模索してきた。今回はこのトレーラーハウスをデザインする上で、考えたことを話したいと思います。で、トレーラーハウスっていうものは割と折衷のデザインなんですよね。で、折衷ってどういうことかっていうと、例えば、和風と洋風がこうミックスされると。で、トレーラーハウスも、例えばエアストリームっていう外側がこう銀色のアルミでできたとてもかっこいいデザインのトレーラーがあるんですけども、一回中に入ると結構アンティークなデザインになってたりするんですよね。で、今のトレーラーハウス、アメリカのトラベルトレーラーとかを見てみますと、外側はなんかすごくこう流線形に近い、形をしてるんですけども、中に入るとやっぱりなんかこう木パネルが貼ってあるキッチンであったり、そんなようなものが使われてたりするんですね。なのでトレーラーハウスってもともと折衷であるっていうことと、日本人っていうのも結構その折衷のデザインが得意な、ものがありまして、例えば戦後の、日本人の建築家がやったこと、戦前もそうですけども、モダニズムというものと、日本の伝統っていうのをどういうふうにこう融合したらいいか、折衷したらいいかっていうことを模索してきたんですね。で、その融合の仕方がとてもセンスが良くて、それで今世界でこう一目置かれるような、日本の建築デザインっていうものがそういう位置づけになっているんじゃないかなというふうに思います。トレーラーハウスと日本文化の親和性の話なんですけども、例えばおみこしみたいなものっていうのも、仮の神社、小さい神社みたいなのがこう移動していくと。で、例えば京都の祇園祭の山鉾なんていうのはものすごい巨大ですよね。ああいう大きさからこうみんなで担ぐようなサイズのものまであって、それをこう移動させてお祭りをするっていう文化もありますし、例えば江戸時代の引っ越しなんていうのはこう家を一回解体して、でその材をまた別の場所に持っていって、でまた組み立てるっていう、非常にこう材料をこう使い回すことができて、とてもエコな、仕組みで、家を移動させて使うっていう風な文化もあるってことを考えると、それほどトレーラーハウスみたいな考え方と真逆とは言えないんじゃないかなと思っていて、むしろ親和性があるっていうふうに思っています。なので、このトレーラーハウスを作る時も、昔の日本人が当たり前にやっていたような作り方をいくつか応用してデザインしております。このトレーラーハウスは軸組み構造が使われております。軸組み構造って昔の日本の家がそうだったんですけども、柱があってこう梁があると。で、このトレーラーの場合だと屋根の形がとても複雑なので、そういうトレーラーに対して、うまくこう斜めに梁をかけていくっていうのは非常に高い技術が必要になります。で、これも建具がですね、今の季節だと、こうやって大きく窓を開け放って、この網戸にしていることで、とてもこう風が入ってくるので、それほど暑さは感じないですね。で、これも、日本の昔の家がそうだったんですけども、夏場にこう建具を変えると、こういう工事が入ったこう建具に夏場は変えることで、家の中のこう風通しを良くするみたいなことを昔から日本人はやってきたので、それを応用するような形で、季節によってこの建具の開閉を変えるということで、なるべくこの空調の負荷を減らすような工夫をしております。この場所がですね、室内からこう同じレベルでこう出てこれるようになっております。縁側のような空間になっておりまして、私ここでよく仕事をしたりするんですけども、仕事ちょっと疲れると、ここに腰を下ろして、ちょうどあそこに川が見えるので、川を見たりですね、
で机をここに出してきて仕事をしたりとか、外側ですね、この外の環境とこのトレーラーの中を、うまくこうつなげるというふうな場所になっております。今回は、トレーラーハウスのデザイン上の工夫したところを解説しました。日本的な要素を相当取り入れたんですけども、かなりマッチしたんじゃないかなというふうに思っております。